いびきって疲れてるからとか太ったからだと思ってませんか？実はそれ半分外れです。クイズです。いびきをかきやすくなる原因どれ？顎が大きい、喉チンコや舌が小さい、加齢。正解は加齢。いびきの正体は喉の奥の柔らかい組織の振動。年齢とともに筋肉が緩んで寝ている間に気道が狭くなり音が出ます。つまり誰でも将来いびき予備軍。いびきは癖じゃない、体からのサインかもしれません。私もかもと思った人、コメントで教えてください。